自動車保険の保険料が来年1月に3%ほど引き上げられることが分かりました10月に消費税率が引き上がることを受けて損害保険大手4社は自動車保険料を来年からおよそ3%引き上げる方針です増税の影響で交通事故で壊れた車の修理代なども上がり保険会社が顧客に支払う保険金も増えるため 顧客から集める保険料を上げることにしました。車を持つ世帯では負担が年間数千円増える見通しです。保険料を引き上げるのは損害保険ジャパン、日報講和、三井住友海上火災保険、愛用日生同和損害保険、東京海上日動火災保険の4社です。交通事故が減少する中。 保険料は安くなる傾向が続いていましたが大手4社が保険料を引き上げるのはおよそ5年ぶりとなります。